はい、おはようございます、今日はですね、午前中は整備主任者講習の学科の方ですね、講義を聞く方行ってきましたんで、今帰ってきたところです。なのでちょっと午前中は何も作業できなかったんですけれども、午後からですね、キャンターね、積載車の、車乗せる積載車の車検が1台ありますんで、キャンターを進めていきたいと思います。といっても、昨日の時点で結構進めていったんで、今日はちょっとね、仕上げみたいな感じで、作業やっていきます。はい、今日はですね、前回前々回とエンジンオイルの話をしましたよね。オイルの交換時期とか交換距離と、交換時期の話をしたんですけれども、その動画の中の、コメント欄であったのかな、コメント欄であったと思うんですけれども、オイルを入れる量ですね、この量の話も、ちょっとしていきたいと思います。またこれもですね、車屋さんによってなんかね、考え方が違うんですよね。どれぐらい入れるのかという量の問題ですね。これもですね、前回前々回と同様、あくまで僕個人の意見だと思って、参考に、皆さんの参考になればいいなという意見で、一つの意見だと思って、聞いていただければなと思います。エンジンオイルの量、レベルゲージを見るとこのように、ハイローの、ゲージがありますよね。でも基本的にですよ、原則ではエンジンオイルっていうのはこのローとハイの間にあれば正解なわけなんです。なんでローより低くてもダメですし、ハイより高くてもダメなんですね。なんでエンジンオイルが多すぎてもダメなわけですよ。ここまでオイルが来てしまってもダメなんですね。これなんでかっていうと、オイルが多すぎると、それが抵抗になるんですね。エンジンオイルそのものが抵抗になってしまって、エンジンの能力の性能を低下させる恐れがあったり、でエンジン内部で巻き上げるエンジンオイルの量が増えてですね、よくブローバイで汚れているっていうのは、このエンジンオイルを入れすぎによるということもね、原因の一つとして考えられます。なんで多く入れるのはダメです。なんていうかね、保険をかけてなんか多めに入れるっていう人もたまにいるんですけれども、この保険にもならないですからね。保険でも何でもなくて、ハイより入れちゃダメです。だったらこれのメモリせっかく作ってあるのに意味ないですよね。ここまで入れ、これより入れるなって書いてあるのにこれ以上入れるってことは意味ありませんので、やめた方がいいです。で、逆にですね、ロー以下のはダメだっていうのは、これはなんとなく想像がつきますよね。エンジンオイルが少なすぎると、エンジンの潤滑の能力が落ちるから、最悪焼きついてしまうとか、エンジン何か傷ついてしまうとかいう恐れがあるので、エンジンオイルはローより上でいてくださいよということがあります。まずこれですね。なんで多くてもダメ、少なすぎてもダメということは原則として覚えてください。このローとハイの間にあればとりあえず OK です。じゃあですね、ここからですよね。じゃあこのローとハイの間にあればいいんですけれども、じゃあどこにいればいいのか、半分ぐらいがいいのか、ローよりちょっと多いぐらいがいいのか、ハイよりちょっと少ない方がいいのか、もしくはこのハイにできるだけ近づける方がいいのかという話ですよね。このあたりで多分ね、僕は差が出てくると思うんですよね。なんか考え方とか、慣習とかいうことでですね、入れる量っていうのが、いろいろ分かれてくると思います。で、僕はですね、昔はずっとこのなるべくハイに近づける、ハイギリギリを狙う感じで入れていました。はい、今まではそうだったんですけれども、最近、2、3年前からはハイよりあえて、気持ち低くする、具体的に言うとですね、ハイとローの真ん中がありますよね。真ん中、この真ん中の線ですね。で、真ん中とハイのラインがありますよね。ハイのラインの間ぐらい、4分の3ぐらい入れる感じかな。これもライン引きまくって分かりにくいんですけれども、
ゲージに4分の3つくぐらいかな。これがハイの、ハイのメーター、あのゲージだと思ってください。ちょっとね、わかりにくいんで、もう一回書きますね。はい、これの方がわかりやすいです。わかりやすいんですかね。ハイよりちょい下。ハイとローの真ん中の線があって、真ん中の線とハイの真ん中ぐらいっていうんですかね。4分の3ぐらいになるように位置をしてます。はい。で、なんでかっていうと、これですね、ちょっとね、僕、資料をどこにやったか忘れたんですけれども、ある資料を見たんですね。これは確かね、自動車振興会だったか、なんかどこかの研究機関だったかわからないんですけれども、一体どのオイルの量、どれぐらいが燃費が良くなるのかっていうのを見たんですね。で、その時ですね、なんか実験しているデータを見てたら、この辺の位置、ハイではやっぱり燃費が、マックスにはならなかったんですね。ハイよりちょっと低いぐらいが燃費が一番向上したというデータが出たんですね。そのデータを見たときに、あ、ってことは、まあ、僕の考えですよ。僕の考えですよ。車にとってベストなのは、燃費がいいってことは、その車の能力を最大限に引き出してるってことだと思ってるんで、ってことは、ハイよりちょい下ぐらいが、そのエンジンにとって一番、心地よいオイルの量なのかなっていうふうなのを、まあ、データで見て僕は思ったんで、あ、じゃあここでいいのかな。今までハイをギリギリ狙ってたけれども、あ、そんなギリギリ狙うんじゃなくて、あえてもう一つ落とす、一つ低くするんだという意識でオイル入れていけばいいのかなということで、もう最近ずっとこれぐらいの量で入れていますという感じです。なんでかというと、まあ燃費がいいというデータがあったんで、燃費がいいってことはエンジンにもいいのかなというか、エンジンの能力を最大限引き出しているのかなというふうに僕が思ったので、このようにしていますということです。はい。まあこれあくまで参考意見、意見の一つとして聞いていただければいいなと思います。なので、総括しますと、オイルの量はハイからローの間に入れてください。せっかくゲージ切ってありますんで、このゲージを無視する、このメモリですね。メモリを無視する意味ありませんので、この、ハイとローの間にしてください。車検をしていたキャンターなんですけれども、エキゾーストパイプがですね、ちょっとですね、錆がひどくてですね、ハンマーでコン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 叩いて錆落とししていたら、ちょっとですね、プツプツプツっと細かい穴が開いていました。なのでこれマフラーパテ、ガンガムって書いてあるんですけれども、これをですね塗っておきました。これはですね、まあ僕も何回か使ったことあるんですけれども、あまり大きな穴でなければ結構防ぐことができます。で、持ちの方もですね、僕が前トラックに塗った時は全然1年、トラックなんで1年車検なんですけれども、1年は持ってくれました。まあ、ただ、剥がれる可能性もあるんで、 100% の修理かどうかっていうと微妙かもしれませんけれども、100% は溶接するとか、まあ、溶接しても結局他の部分が割れてくるんですけれども、まあ、溶接するとかしないと、まあ、がっつり修理はできないんですけれども、あんまりその手間をかけないのであればパテで、まあ、特に小さい穴だったらパテで割と、がっつり防ぐことができるので、今回はこの処置でね、対策しておきました。で、エキゾーストパイプの方はパテで埋めて、この耐熱スプレー、これ黒色なんですけれども、ちょっとね手についちゃってますけれども、この色ですね、この色をですねペイントスプレーで拭いていきたいと思います。で、この、パイプのこうステーの根元あたり、今これ中心ちょっと 色が濃く黒色で塗ってある場所あると思うんですけれども、ここがですね、パックリ穴が開いていたんでパテで埋めて、で黒、耐熱黒を塗ったんですけれども、まあ全然穴も塞がったし目立たない感じになったんで、まあ、これでいいかなと思います。まあこういうエキゾースト系のパイプは溶接してもですね、結局溶接した周りから割れてくるというパターンがほとんどなんですね。なので完璧に直そうと思ったら、まあ、正直パイプを交換するしかないのかなと思うんですけれども、まあ、なるべくですね、簡易的に済ますんだったらパテでもですね結構十分持ちますのでいいと思います。ただパテするときにですね、きちんとまあ、なんていうかな、脱脂するとか、錆をワイヤーブラシできちんと落として、まあ、ゴミを取り除くということはしないといけません。そうしないと、
つけてもですね、結構簡単に、多分ね、1年経たずに剥げてくると思いますんで、その処置だけしておけばですね、結構長持ちするんで、こういう補修方法もおすすめです。あ、昨日見ていたあの送風機点検するの忘れてました。まあこれはガソリンを変えれば多分解決しそうな問題なんで、ちょっと今日は遅いんで明日以降作業していこうと思います。はい、もう6時前なんで今日も、お仕事終わりになります。はい、というわけで今日のブログ以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。また次のブログでお会いしましょう。さよなら。